あーどうもどうも、これはこれはで、これはちょっと本会議があってね、10分異議なしを5回ぐらい言って、その後ね、拉致被害ですね、これがちなみにあれです。これが違うな、まあ、今日の議事はね、結構こんな感じですね、本会議はね。まず席が一番前、ほぼもう一番前のところですね、ここ指定されてて、でまあ異議なしって言って、ここでも異議なしって言って、ここはね共産党が反対したんで立ちましたね、唯一起立したところ。でここ異議なし、ここも異議なし、異議なしとか 1,2,3,4,5,5 回異議なしで1回立ってと。で、本会議が3回になって、今度は北朝鮮による拉致問題等に関する特別委員会ということで、ここで、隣の建物に行って、で、年長者の山谷恵理子さんが、まあ、仕切るんですけど、なぜか有田芳生さんが丸川珠代さんを委員長にっていう動議を出して異議なしと。なんです。まあ、ちなみにここは入るとですね、入ってちょうど対面にですね、対面にこれかね、まあ、丸川珠代さんが、まあ、この委員長なんですけど、対面にですね宮原純子さんがいらっしゃいまして宮原純子さんが僕の顔見てちょっと笑ってらっしゃったんでどう思って、釈したらどう思って、いやもう多分昨日小西博之さんをね、多分追いかけたことに対して笑ってたのかなと思いながら、途中で小西さんに、まあ、会いましたけども、まあ、お互い無視で、もうこれ以上いじめても、まあ、申し訳ないかなと思ってるんで、まあ、向こうが何か言ってくるようだったら、ね、とあともうね、いらんこと本当してたら僕はそこはもうね徹底的に小西さん叩きに来ますから、やるもんだとやってみろということで、まあ、そんな感じでしたね。でこのあと今日は1時から天皇陛下が来られて開会式、3時から安倍総理の所信表明が25分ぐらいということで、本会議にあと2回行くと、こんな感じですね。記者会見は17日からね、はい、また YouTuber の方も来てくれて大丈夫ですか。あ、そうですね、もちろんもちろん、はい、はい、ということでお待ちしております。はい、ありがとうございます。